皆さんこんにちは。ただいまから北海道民間共同週間、共同セミナーを開催いたします。まずは北海道民間共同週間につきまして、また本日のセミナーの概要につきまして、北海道総合政策部自立広報校長課広報担当課長の伊藤よりご説明申し上げます。ただいまご紹介に預かりました広報校長課の尾藤でございます。本日はお忙しい中お集まりいただきまして誠にありがとうございます。まず最初にですね、本年度からスタートいたしました北海道民間共同週間につきまして簡単にご説明をさせていただきます。北海道では平成18年から民間企業ですとか大学などと連携をいたしまして、公共サービスの充実ですとか地域の活性化などに共同で当たってまいりました。現在までに複数の政策分野で連携して事業を行っております包括連携協定という取り組みを37件43の民間企業大学などと結んでおります。その事業の数は昨年度で500件を超えているところでございまして、民間企業の皆様などと連携した各種の事業は北海道におきましても重要な取り組みの一つとなっております。今回はですね、そういった取り組みを多くの皆様にご理解を深めていただこうということで、この民間共同週間という取り組みをスタートしたところでございます。今回はこちらの方にですね、事業の成果のほんの一部でございますけれども、ご紹介しますパネルですとかポスター、連携して広報をさせていただいております、商品などを、展示させていただいておりますので、ぜひまだご覧になっていらっしゃらない方は、こちらを眺めていただければと思います。さて、本日ですね、民間共同週間セミナーということで3回目になりますけれども、これからですね、ご登場いただきますのは平成19年2月に、包括連携協定を締結させていただきました、札幌ビール株式会社様でございまして、その包括連携協定締結以来ですね、幅広い分野にわたりまして、北海道の公共サービスの充実ですとか地域の活性化のために、力を注いでいただいているところでございます。皆様ご承知のように、札幌ビール株式会社様は北海道生まれの札幌ビールでございまして、特に道場と同じ北極星をシンボルマークに持っていらっしゃいます。この北海道の地で100年以上にわたりまして美味しいビールを作り続けていらっしゃる歴史、それから道民を引きつけますその魅力、そして何と言いましても北海道スタイルと呼ばれています、冬に乾燥した部屋で冬の北海道のビールのそんな美味しい飲み方なども今日ですねお話をしていけるのかと思いまして、私も大変期待しているところでございます。乾杯を美味しくをテーマに北海道をふるさとにしまして魅力的なビールを作り続けていらっしゃいます札幌ビールさんの歴史と魅力を今回はですね限られた時間ではございますけれどもご堪能いただければと思いますので、どうぞよろしくお願いいたします。それでは早速ですけれども、本日の講師の方ご紹介させていただきます。札幌ビール株式会社北海道戦略営業部長の神谷総一様でございます。改めまして、札幌ビール株式会社北海道本社北海道戦略営業部の神谷総一でございます。お昼の貴重な時間にですね、各務を聞いていただいてですね、本当にありがとうございます。また平素はですね、私ども札幌ビールに多大なるご支援を頂戴しまして心から熱く御礼申し上げます。短い時間ではございますけれども、今伊藤課長からお話がありました通り、実はですね札幌ビールは北海道生まれの企業でございます。具体的に言うとですね、会計工場から始まっておりますから、道長様、つまり北海道庁がビ
北海道札幌ビールでございますが、私がずっと喋ってても飽きますのでですね、私どもが作っているコミュニケーションを合わせながら見ていただきましょう。札幌生ビール黒ラベルもですね、実は北海道から発売をさせていただいた商品でございます。そういう意味では黒ラベル、クラシックと合わせてですね、飲みの皆様には本当に多大なるご支援を頂戴しています。具体例でですね、お話を申し上げますと、これがちょっと見にくい、後ろ方見にくいですかね、札幌ビールの全国の暗飲状況です。札幌ビールのビールベース飲料をですね、全国を100にいたしますとですね、北海道は実は第2番目です。ちょっと待ってください。実は北海道はですね、人口 4% 弱なんですよね。なのに、京阪神、中京を除いてですね、実は首都圏の次という格好になっています。もう少し説明をさせていただきますと、北海道におけるですね、人口1人当たりの消費量っていうのはですね、全国を1にするとですね、約3倍、飲んでいただいています。それだけ札幌ビールを皆様にご愛飲いただいているということです。水戸課長からのお話がありました通り、その通り、私ども札幌ビールは北海道の企業ですけれども、でもなぜこんなに北海道において札幌ビールをご愛飲いただいているのかというのはですね、歴史がここから始まるからだというふうに思っています。ここ北海道は札幌ビールだけではなくてですね、日本のビール誕生の聖地でございます。これ紐解くとですね、北海道開拓史、北海道開拓というところでですね、1870年ぐらいのですね、北海道の全人口って多分5万8000人とかですね、5万9000人、つまり今の100分の1です。そこから実は北海道の皆さんと共にビールを作り始めて、で理由がありましてですね、なぜ北海道でこういうビールが作られたのかというのは、当時のやっぱりその若い開拓者たちがですね、やっぱり夢と情熱をかけて、こちらでビールを作ったというところから歴史は始まります。日本を守るため、それから未来の日本のために、実は北海道で札幌ビールは作られました。北海道と札幌ビールの歴史は、ルーツは同じでございます。これが初めて作られた冷製札幌ビールの当時の、明治の9年10年、ここはですね、先ほど来申し上げている通り、簡単に言うと北海道庁様がビールを作ったっていうで、明治13年にですね、大麦を 100% 道内産化をいたします。明治14年、ホップ 100% 道内産化に成功します。明治19年にですね、これ還元払い下げ事件とかダークな話もいっぱいあるんですけれども、儲からないと。1000万両もかけた割にはですね、全然投資回収ができねえじゃねえかなんて話になってですね、当時の開拓使の各官営工場は売却をされてまいります。ただビールに関してはですね、この時に大倉彌一郎さんのグループですね。で、醸造の原料たる大麦は必ず道産のものを用いなさいというのが明治19年
札幌ビール株式会社設立、この民営の時に約束をしておくということです。これ、オホーツクのブリです。この稲穂が実っているところ、それから上富良野のホップです。これらはですね、道産のビール用麦、道産のホップはですね、全量札幌ビールが取り扱いを今でもさせていただいています。ですから明治20年にですね、民間に、北海道庁から分かれた我々企業としてもですね、実は道産のビール用麦も今でも全量札幌ビールが扱っていると。ですから1876年、にですね、開拓しビール醸造所ができて、もうこれ8年になりますけれども、ずっとそういう約束は守り続けている会社で、歴史はそういう意味ではですね、連綿と、私ども札幌ビールの魂の中にも受け継いでまいりましたし、実は北海道と札幌ビールのルーツは同じということでですね、道民の皆様にも引きご愛顧をいただいているということなんですけども、ずっと喋ってると私の声だけになりますから、もうあと3つぐらいまとめてコミュニケーションを見ていただきます。私ども札幌ビールのお約束というのをちょっと見ていただければよろしいかな。乾杯をもっと美味しく札幌。エレベーターを見るとそこは北海道。昔からある札幌ビールの良さってそれを受け継ぐのがもうなるほどね。なんと困りますね。いろいろ動きやすいでしょう。ラベルの星は北海道開拓市のシンボルです。北海道に認められ全国で札幌生ビール黒ラベル。これは黒ラベルのコミュニケーション。ちょっとどんどんコミュニケーションしますね。これはクラシックのコミュニケーション。乾杯をもっと美味しく札幌。じゃあ続けてもう一個最後、企業広告になります。ご覧いただきました通りですね、私たち札幌ビールは国民の皆様に支えていただいて、企業として実は全国で頑張っております。北海道のご支援を、しっかりといただきながら、北海道からですね、札幌ビールのブランドを、キラキラさせたいというのが私のお願いでございます。その恩返しと言ってはおかしいんですけれども、例えば北海道企業の森林づくりに当然札幌ビールも一緒に汗を流させていただいたり、檜山駅ですね、森づくりに一緒に食事に携わさせていただいたりですね、
魅力を、県外へということで、毎年代々木でやってるですね、北海道食堂の中に、その魅力としてですね、北の大収穫祭というふうなことを銘打って一緒にやらせていただいておったり、会長からもお話ありましたけれども、私ども婚活連携決定をさせていただいております。北海道に何ができるだろうということでですね、北海道と一緒に後輩の企業として、企業の社会的責任を導きバンとしたという思いで、これがですね、開拓史のマークになります。実際の写真です。根っこは実は同じなんですね。私のこの胸につけている星のマークもですね、実は北海道でつけている星のマーク、全く同じでございます。そういう意味では我々はですね、このふるさとのために何ができるんだろうということで、一生懸命汗を流していただきたい、また汗をかいてまいりたいというふうに考えております。以上がですね、札幌ビールが北海道に育てていただいた、歴史でございます。皆さんがですね、お家帰って今日ですね、野球を見ながらビールを飲むときにですね、ぜひ試していただきたいなと思っている、今日は飲みませんけど、ビールの美味しい注ぎ方とビールの美味しい飲み方という雑学を一つだけ入れさせていただければなというふうに思います。私と一緒にやっている今井でございます。皆さんはですね、ビールを飲まれるときにですね、缶をそのままプシュッと開けてこう飲まれる方いらっしゃいますか？皆さんグラスに注がれますか？すごいですね。これね、本州で聞いたらですね、3分の2ぐらいこのまま飲むんです。正しい飲み方かどうかは別として、ビールはですね、飲み方と継ぎ方でですね、味が変わります。今井が持っているビールとビールグラスをちょっとご覧ください。缶のままそのまま飲むとですね、実は炭酸が強いんですね。ビールは苦い飲み物じゃないですか。苦い飲み物で炭酸っていうのはですね、舌に刺激を与えます。刺激を与えるとどうかっていうとですね、これね、痛点を刺激してるんですけど、国に感じるんですよ、苦い。なのでホップが由来しているビールに炭酸が強すぎると苦味が強く感じます。ゆったりお酒を飲みたいっていう時はですね、こういう飲み方を皆さんしていただければいいかなと思います。ご存知の方いらっしゃいますね。3度継ぎという飲み方です。初めに勢いよく泡がずっと上がってきます。で、粗い泡はすぐに消えていきます。で、皆さんご自宅に戻られてすぐに飲みたい気持ちは私も同じなんですが、ここでまずちょっと1分我慢まずしていただいて、ください。私もね、時々我慢できた時あるんですけど、頑張ってます。理由があります。後ほどまた説明があると思いますけども、泡がだんだん消えてまいりましたら、2度目をつきますけども、もうちょっと、これですね、わざと泡を立たせてる。一番最初の泡はですね、先ほど申し上げた通り、痛点を刺激する炭酸はですね、苦味、ホップも苦味なんで、やっぱりこのまま急騰だからね、なんか今日疲れてるのかな、ビール苦いなって、いや、そうじゃない。実はですね、適度に炭酸を抜きながら、苦味の成分をですね、実は泡の方に修練されるような形に、実はビールはなっています。ですから、初回はですね、ぐーっと泡を立ててですね、適度にビールの炭酸ガスを抜いてあげます。で、抜きっぱなしだと美味しくない。だからここで2度目の継ぎ方が始まるんです。ちょっと優しく口までまた泡を持ってきます。ここでさらにまた粗い泡が消えていきます。ここでまた1分ぐらい待ってもらいたいです。もう待ちきれないです。私も実は今すぐ飲みたい気持ちなんですけども、あと
帰ってですね、このじっとね待ってるのがですね結構普通ではあるんですが、ゆっくりビールを楽しみたいっていうことであれば、やっぱりビジビリティを上げるという意味でも泡をしっかりと作ってあげるっていうのがですね、やっぱり正しい飲み方ですね。でゆっくり楽しむためにはですね、泡を起こさなきゃいけないんですよ。先ほど言ったように洗い泡は消えてきますっていうのは逆にはどういうことなのかっていうと、立てた泡自体の細かい泡だけをですねしっかりと残していく。洗い泡をわーっと消していって細かい泡を作っていくとですね、泡の抽密度が上がりますから泡持ちがものすごく良くなるんですね。で泡持ちが良くなるっていうことにどういうことかっていうと、ビールをゆっくり飲むための蓋をしっかり作るっていうことです。いや結局そのビールが直接触れるんではなくて、泡できっちりと蓋をしてあげて、ぐっと上から押さえてあげる。それによってゆっくりゆったりビールを楽しむときに楽しめる泡を今一生懸命今井が作っているという感じですね。近くの方、細かい泡が下につく時もあるんです。あとじゃあこれ上げていきます。この後優しく上を下す。まだ上がるんじゃないですか。これぐらいは全然。つまり細かい泡だけが残るんですね。多少こう絡めてすみません。細かい泡。この状態で飲むビールがおそらく飲食店様でお飲みになる生の状態にかなり近いビールだと思ってください。もともと樽に入っているもの、缶に入っているもの、同じものでございます。この缶には大体3グラムぐらいの炭酸が入ってますので、やはり今説明した通り、泡を立てて抜いてあげる、そして柔らかくして飲むと本当に美味しいビールです。ここで本当はですね、皆さんにご試飲していただきたいんですけども、この缶に残っているものとこの味は実は本当に違うんですね。違うんです。これをぜひ今日ご自宅にお借りになってですね、試してみてください。グラスはもちろんこのぐらいのグラスが一番いいんですが、もう少し小さいグラスでもいいです。ただあまり細長いものですとちょっと泡の立ち方が難しくなりますので、3対7ぐらいの水の口径が差に対して高さが7ぐらい、そのぐらいの水が一部。ぜひお試しください。はい。私も飲みません。以上でございます。ご清聴どうもありがとうございました。神谷統一部長、大変本当にありがとうございました。札幌ビールと同町北海道との深い歴史的な関わりでありますとか、